で、僕、この中でね、1から5の中で重要視してることは、この1番と5番です。初回来店で、もう基本はこれを絶対注文してもらう。もうそれは本当にもうメニューブックの構成とか、ポップを作るとか、入り口のところにポスターを貼るとかね、いろんなことをして、初回来店で頼んでいただく。そして粗利が高いっていうことを大切にしております。なので、この5つですね。皆さん、今、看板商品がある方はこの5つを確認してください。で、これから作る方は、この5つ、特に1番と5番、これを念頭に置いてください。